やっていきまーす。意外とうまくでしょ。1週間前。うわー、今日もお疲れ様。はい、今日はサウナの掃除だね。なるほど。掃除用具入れにバケツがあるからタオルの回収お願いね。いや最初は来ない。大丈夫だよ、大丈夫だよ。俺何個ホラゲーやってきてると思ってんね。ここで持ってくるやつおらん。大丈夫や。音でかいかも。ちょっと音がでかいかも。怖っ、こんな音鳴る。タオル引っ返すだけで。何この音。うえっ、うえっの音やん。死んだ。私のことを知ってる人から施設自体に連絡があったらしい。銭湯を経営してる人で、その銭湯で働かないかって。あとアパートも所有してるみたいで、そこに住んでいいみたい。田舎にある銭湯みたいだけど、私都会にはあって、都会はあってないかもだし、行ってみようかな。202号室だ。はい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 。俺の今後どうしたんですか。お参りしてんだこれ。なんで。いやこれ人怖い系かよ。こんにちは。202号室か。俺んちはここだね。隣の部屋気になんね。隣の部屋が気になんね。マイナさんだね。よく来たね。ごめん、俺マジでこれ怖いわ。来てくれてありがとう。これ何時間ぐらいで終わるんだろうな。俺持つかな、これ。頭痛い、なんかもう頭が痛い。銭湯はこのアパートのすぐ向かいだよ。分かってるよ。通いやすいだろ。マイナさんの部屋はこのアパートの202号室。まあ、大家さんだから入ってきても、ちょっとボロいけど、中は結構いいから。マイナさんは今24だっけ。はい。そうか、まだ23歳か。若い子が来てくれて助かるよ。まあ、あの銭湯にね。それじゃあこれが部屋の鍵ね。ありがとうございます。準備ができたら早速銭湯に来てくれ。もう初日から仕事っすか。スーツケースと、202号室の鍵がある状態ということで、ここが我が家ですね。どこが仲がいいって言った。うん、おざす。ああ来たね、はい、ここが今日から働いてもらう銭湯だ、ね、アーシャス、アーシャス、アーシャス。これから仕事の説明をするから、とりあえず番台の中に入って。はい。じゃあ俺が言ったことを実際にやりながら覚えていこうか。はい。俺がお客さん役をやるから、はい、言ったことをやってみて。優しいじゃねえか。おや、お客さんがお金を置いたら必ず受け取ること。はい、はい、やってみて。優しい、なんか好きになってきた。次にお客さんに話を聞いたら、はい、お客さんが必要なものを言ってくるから、ここのカゴの中に入れてね、はい、あ、そういうちょっとゲーム性もあるんだ。頼まれていないものは入れたらいけないよ。はい、じゃあやってみようか。はい、話を聞く。ボディーソープ、ボディーソープ。ほら簡単だったでしょ。間違いないね。今の流れで接客をしてね。シャス。次に、めんどくさいけどボイラー室の仕事を教えるからついてきて。はい。まあまあ、あんたがめんどくさいことは俺がやりますよ。そのためバイトでしょ。少しぬるいね。ボイラー室で温度を上げようか。
なるほど、そういう作業も発生するんだ。じゃあ、お風呂の温度の変え方を説明するよ。はい、ライトグル…ちょっと…上のレバーを下げると匂うから、炉に薪以外は入れないようにしてね。匂うからっていうだけで炉に薪以外を入れられるんだな。覚えとくぜ。できたよ。できたね。ああ、できました。お客さんの様子を随時確認して適温のお風呂に入れるように心がけてね。なんか唯一の味方なんじゃねえか大家さんは。あとカウンターのモニターでもメーターの確認ができるよ。まだ。じゃあ次の仕事を教えるよ。はーい。次に掃除の説明ね。やること多いな。ちょっと閉店用音楽が流れて、ほらホラーゲームって聞いたんだけど。はい。とりあえず今日の掃除を教えるね。今日は浴槽の掃除ね。今日は浴槽の掃除ね。まず男性用脱衣所の掃除用具入れに棒、回線器とブラシがあるから取ってきて。こっちか。はい。掃除した場所は今日は掃除しなくていい。はーい。まあ掃除の前に俺が確認しに来る。いいよ、俺バイトの俺がやるって。あとは臨機応変にやってくれたら。悪いよ。大事なことを言うのを忘れて。はい。分かってると思うけど銭湯には規則があるんだよね。はい。規則を守れていないお客さんは必ず帰ってもらうようにしてる。まあ入れ墨とかでしょ。はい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 。いらっしゃいませ。シャンプー、ウェットティッシュ、タオル。シャンプー、ウェットティッシュ、タオル。タオル。タオル。ウェットティッシュ。お金いただいて。おいらはフータってんだ。おう、どうしたフータ。ああ、そういう店じゃないから勘違いしてもらっていいか。お風呂屋さんにもいろいろあってな。そっちのお風呂屋さんじゃないんだ。あ、さあ、今日から始めさせていただきました。マリになっています。お、やばい、時代に逆らってる。チラザードさん。あ、行ってる行ってる。近っ。おい、今こいつに尻触られたんだけど。こういうやつがいるとセントの質が下がる。ちゃんと見回って、変なやつはセントが。ルールを守ってないやつは返してよ。いや、それはね、声を上げた方はそうなんだけどね、事実は異なるかもしんないからさ。ああ、触ったんかい。おーい。たく、しろか。いや、いらっしゃいませ。ホラゲーだ俺。おい、若い人やね。あ、はい、今日から働き出しました。お願いします。はい。あ、常連さんですか。いらっしゃいませ。ミオさん。わしゃーすかん。黙れババ口ろカス。どうしたの。俺レイって言うんだけど。あー、答えなくていいよ。俺天才だからそういうの分かっちゃうんだよね。違うの、アパトっしょ。あ、怖い、一番怖い。お子さん 7歳未満ですか。今夜から6歳までね。まあ1日目は使用を覚えてくださいよってことか。え、待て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 。え、しかもさ、仕事が終わってないじゃないよ。おめえガキどこやったんだ。やめろよ。なんかモンペっぽかったから。仕事完璧に。明日もがん。それじゃあ掃除が終わったらお風呂に入っていい。じゃあ、すみません。はい。そちらにどなたかいますか。え、あの、こっちが女風呂なんで、まずまず間違ってますけど。いえ、違うんです。私はここの従業員で。はい。あの、こちらの桶が足りないので、はい、私の方に投げてもらえませんか。了解。
どうやって投げんねんこれ。投げ方わかんないんだけど。おうおう、右クリなんだ。ありがとうございました。はい、マジ問題なんだけど、ここ今水抜きたくねー。はい、シャワー浴びよう。女だからあれか。ねえ、あ、ねえ、お母さん先帰っちゃったよ。はあ、まあ1日目はチュートリアルってことでね。やめてー、一番怖い。ブルブルブル、うちで風呂入れなくて、やめよー。なんか落としてる。でもさっきの子供？ポッキー。ポップな演出だからお猿さん追いに行こうで来るやつだこれ。俺わかるよ。なんかここに横たわってんだけど。もうやだ、行くの。はい。鏡置くのやめようって一旦。おい、一番信じられ、ああ安心する、マジ安心すんねん。大家さんがレイだっけ、飲みすぎてたみたいなんだ。あ、そうなんだ。若いやつに多いんだよ、たまにあるけど。やめてほしいよね。ああ猿、田舎だからね。あるかい、田舎だからって。猿なんてそこら中にいるよ。この辺ではよくあることだから気にしないで。じゃあ今日は壁掃除ね。壁の汚れに洗剤をかけて、その後たわしでこすってね。洗剤のスプレーとたわしは掃除用具入れに入っているよ。今日も掃除が終わったらお風呂に入っていいからね。ああそうそう、今日は常連の圭一さんが来る日だ。久しぶりに来てくれるんだよね。この日を楽しみにしてたんだよ。そんな風呂やで。スーツを着たいかつい感じの男性だけど、必ずお通しするようにね。おい、じゃあ任せたよ。いや一人だね。まあでもいないことはないよな。いっぱい来てくれるといいな。いや、そっちの毛があるやつ多すぎんねんて。はい、ダメ。はい、ダメなことする。はい、ダメ。撮影だもん。あ、このお金何？え、クリックできない。バグってるか？いらっしゃいませ。いら。こっちやー！え、なんか帰っちゃいそうなんだけど。なんかできないの？なんだお前、下見しに来たのか。帽子脱ごっか。はい、帽子脱ぐ。はい、帰ってもらおう。え、うん、え、シャンプーハットだった？来たー、常連さんやー。おいっす、来たの、たけしさん。新しいあれ、徐々に出てましたか。俺、ケイチってんだ。渋いな。はい、この人常連さんだね。はぁ、悩ましい。大もんもんなんだけど、これはの、ちょっとごめんなさい、僕バイトなもん。ねぇ、これ通せないんすよ。虎が入ってま、
わかりました。終わったか。終わりました。セントの名と知り合いだ。あの、そのお実家なんかか。ここの銭湯はうちのバッグがついてるから安心だぜ。都内な銭湯だよ。ヤーさんバッグについてる銭湯。ちゃんと俺らの指示に従ってるから、まあ好きにやらせてやって、ね、させてやってる。両者のことによっても俺が許可したんだぜ。でも実際にやって気が変わった。お前こんなとこよりうちの会社に来ないか。両者になったら。そうだな。それにいい待遇にしてやるよ。結構。俺の誘い断るって？お前みたいな弱いんな断る立場じゃねえんだよ。俺はお前を無理やり会社に入れることってでき。え？お？今日ちょっとなんか訳あり多すぎんな。重要指名手配にも来てるし。仕事間違えたね。まあまだ許せる範囲だな。明日は頑張ってね。ところで圭一さんはちゃんと来た。はい。圭一さんの様子はどうだった？あの、口説かれたんですけど鼻血出して帰ってきました。何か変わったこととか？あ、鼻血出してました、すごく。そうかそうか。あの圭一さんでもやっぱり呼んでよかったよ。お前恨んでんのか圭一さんのこと。じゃあ掃除してから帰ってね。はーい。ボイアイスから煙が出て確認しに行こう。はーい。それぐらいで驚く俺じゃありませんよ。申し訳ないね。その領域はね、俺はもう過ぎ去ってるんですよ。ごめんね、チラズさん。舐めてもらっちゃ困るよ。長らく配信してるんでね。うまい？しかも鼻…煙が出ていて。ああ、またか。俺が直しておくから。またか？お風呂でも入って帰りなさい。このベースいらないよ。無理だよ。ここが一番怖い。よし、大丈夫。ああ、怖くない怖くない。これ怖くない。はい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 。問題ない。すみません。そちらにどなたかいますか？はい。私はここの従業員で、そっちに行ったアヒル、私の方に投げてもらえませんか？知ってる、そこらのは知ってるよ。そっからの展開聞いてんだよ。さあ来い。死体が見つかったのかな。え、来たお客さんで帰ってないお客さんいる？それとも俺はもう今死んでんのか。俺今死んでるかも。わあ、びっくりした。ほん、そんな、何入れてない。いやいや、昨日はよく眠れたかい？あ、はい。いや、入れてないっすけど。昨日銭湯の従業員だという女の人の声が。ああ、田舎ではそういうことがたまに起こるんだよ。なあ、全部田舎で片付けんなあ。猿もいたんじゃ。呪いとか霊のことなら銭湯に向かう前に近くの神社に行ってみてよ。神主がいるから話しかけて。あの神主だったらどうにかしてくれると思うから。
俺もマイナさんが安心して働けないのは心配だからさ。必ず行くんだよ。あと少しだから。チンチンか？ここは。あなたが大家の言っていた。はい。マイナさん。こんな村によく来ましたね。どこかでお会いしたことがある。いや、これだから歴史長いんでしょ。これ俺のママだろ。そうですか。何かお困りのことはありますか。大家さんが気に入れない。いや、そこまでじゃないよ。俺まだそこまででもない。銭湯でおかしなことが起こるんですが。おかしなこと。そうでしょうね。あなたから邪悪なものを感じます。いや、これマジでストーリー読めないね。俺自身がもそもそも邪悪なのか。あなたがここに来てからそれは強まっているようです。このお守りを肌に離さず持っていてください。助かれ。八百万の神々が道を照らしてくれますよ。ありがとうございます。お守りいただきました。あ、むず。今ちょっとね、それ俺スイッチで言及できん。なんで私が。そうなんだよね。難しい。これは難しいね。チラッピン、チラッピン。ポップに来た。ポップなパターンや。あ、もう黙ってもらっていい。もう言ってもらっていいですかね。入らねえ。何。ああ喋りかけられた。何か知らない人。どんな人ですか。わからない。なんつった、なんつってた。今この村にいることは知っているんだけど。いや、ここで確信には触れない。もしかしてあの指名手配のポスターじゃないか。お前から言うんだ、トール。俺は何もしてないんだ。いや、信じてくれ。この村に俺のことをよく思わない奴がいるみたいで。誰かがあんな変なポスターを。とにかく俺は誓って悪いことは何もしていないし、誤解なんだ。はあ。妹のこと何か分かったら教えてくれ。妹探してんだ。俺ね、夜になるとね、女の人と喋ってんだよね。村全体が怪しくなってきてんだ、これ。はい。あ、こんなところにいたのね。探したのよ、待つの。ほんとあんたは変わらないわね。いや、だから昔もこの銭湯で俺の母さんが多分働いてたと思うんだよね。あ、減っちゃったな。はい。ウェットティッシュ。悲しみ。ちょっと畳みかけてくんな。一応帰ってもらおうかな。なんかする前に。これ私のママじゃない。ねえ、これ私のママじゃない。生まれた。え、危ない。お疲れ。よく頑張ってくれたね。いや、まだ書いてないです。今日は鏡の掃除をお願い。嫌です。やべ、100万で買っときゃよかった、チラッピー。はい、皆さん、はい、いきますよ。準備しててくださいね。いきます、よろしく。
なんで今からサウナに入ろうっていう思考になるよ、こいつは。めちゃめちゃバカじゃん。牛乳のばあちゃんじゃない？どういうこと？だけど渋滞してる渋滞してる。ん？どういうこと？牛乳あるか？私の牛乳。牛乳はわしのスーパーにある。アンさん取りに来い。なんか闇市みたいなとこ行ったんだけど。はい、アンサーのメタク。この段ボールに入ってる商品全部並べてる。けっけっけ、何やらされんのこれ。はい、けやって、けっけっけじゃないんだよ。めちゃめちゃ走りやがって。けっけけっけ、あっ、来ました。やっぱママだ。けっけっけ、けっけ。でもそいつは手を出してないよ。やまない。けけ、お消しもらいました。あなたそれ、ほい、持ってきましたよ。娘のプレート返して。私の娘の大切なプレート。お？今のは何だ？気がついたかい？びっくりしたよ。死んじゃったんじゃないかと思って。はい。今死なれたら困るんだよ。本当に。今じゃないんだよ。もういや。バイトがいなくなると困るからね。ん？いや、俺が来た時には何も。いやいやいや、見てたよ、親さん。ごめんごめん。いや、あなた見てたね。何か嫌なことがあったんだね。接客業はいろいろと大変だよね。俺はマイナさんのことちゃんと分かってるから、お願いだからもう少し頑張ってよ。やめた方がいい。もうあの人と話したくないんだけど。まあちょっと大家さんも怖くなってくるよね。どう思わしてんじゃん。これ大家マイナさんいらっしゃいますか。噛んでした。おーい、
ことでとても重要な話があります。はい。今から銭湯の地下に来てください。僕その存在知んないっす。なんですか銭湯の地下って。ボイラー室に地下への扉があるので。しかも神主は何も。くれぐれも大家に見つからないように。なあ妹のこと何か分かったか。そうか、もしかして。なあお前名前なんて言うんだ。何、なんか選択できないところがある。マイナか。いい名前だな。じゃあな。しやおい、クイズですか。ここで第一問。さつまいもインテリグ、肝臓かな。そうだ、そうですよね。第2問。食べても死なないものはどれだ。食べても死なないものは、食べても死なな、なないも、なな、なな、違うだろう。はい、いいだろう。え、第3問。目がある食べ物は何だ。さつまいもってじゃがいもみたいに目があるっけ。なかなかやるな。え、さつまいもって目あんの。第4問。そうなんだ。ある日若い女が村に来た。その女はとても綺麗で村ですぐに有名になった。ある男がその目に目を、そんな女に目をつけた。自分のところで働かせることにしたんだ。おっと、これは大家の話してないか。でも別の男にその女が取られた。男は女をどうした。痛い目にあったって言ってたよね。切り刻んだか言ってみるか。どうだろうね。え、第5問。なんとか逃げられる。そうか。しやも、や、03番の紙が出てきた。石焼き芋はいかがでしょうか。なん対6。とりあえず大家にバレないように。なんだ、またいじるとこあるぞ。下駄箱の鍵04。なるほどね。201号室の鍵、201号室の鍵、201号画室の鍵はいらないかも。さあ問題のあった201、こっち。タイル8、口だね。バイトの女を雇うことにした。女は若くてキラだ。それだけ客がたくさん来るし、見てるだけで気分が上がる。バイトの女はよく働いてくれる。俺にも色目を使ってくる。まいったな、惚れられたようだ。これから名前で呼んであげるか。バイトの女は陽子と言うらしい。はあ、おばちゃんが探してたね。陽子は俺に夢中だ。なのに変な男が寄ってくる。俺のものなのに。陽子も陽子だ。あんな男にいいようにされて。そうだ、陽子を地下室に連れて行こう。あそこなら誰の目に触れられることもない。20代前半の今のうちに自分の立場を分からせてやろう。陽子を地下室に入れてからだいぶ経った。そろそろ様子を見に行くか。きっとあいつも分かるようになった頃だろう。これで本当に陽子は俺だけのものだ。陽子が死んでいた。血だらけになって。妊娠していたようだ。一体誰の子なんだ。いつの間に許さない。風呂の壁のシミは何なんだ。銭湯で叫んでいるのは誰だ。女の悲鳴がいつまでも聞こえてくる。頭がおかしくなりそうだ。閉店の時間を過ぎているので人影が見える。でも人はいない。誰なんだ。黒い影が俺を追いかけてくる。神主にお祓いをしてもらったが、お祓いなんて意味がない。幽霊が俺を襲ってくる。
これ閉じたくね、閉じたらいそう、うわ閉じたらいそう、はい、許してくれ、俺は何も悪くない。神主が言うにはあいつは産めと言って俺についてるらしい。この辺りを終わらせる方法があるらしいが今は無理みたいだ。まだなのか、神主に任せて大丈夫なのか。こんな生活耐えられない。神主には俺の苦しみがわからないの。どうにかしないと一刻でも早くこの状況をどうにかできないのか。早く早く呪いを早く終わらせるんだ。あいつを呼ぼう。その時のために神主なんかに任せてられるか、俺がやってやるんだ。ちょっと待って、これ鳴らすか。いやでも普通に通れるっちゃ通れんだよな。あれ大家だろ。場所知らねえよ。ここや。邪魔。早く。来る、怖い、今一番怖い。早く早く。いや、近すぎる。待って。いや、これ監禁って怖くね？こんなところに閉じ込められたらさ、もう終わりじゃんね。いや、マジで抗う気起きない、こんなあったら。えげえ！え、ここに？女の子？あ！動いた。私のお腹の中でこんな状況でも生きている。何があっても死なせいから守るから、絶対に。私の愛しい大好きな赤ちゃん、私が頑張るから頑張って。ごめんね、あいつの好きにはさせないから。神主は？うわびっくりした、怖い、マジで怖い、うわ怖い怖い、マジで怖い。来てくれたんですね。はい、昔大家が一人の女性に見入られ、あろうことかこの地下室に監禁してしまいました。その時彼女は妊娠していたのですが、大家はそのことを知りませんでした。やがて彼女はここで誰にも知られることなく双子を産み、出産による出血多量で亡くなっていました。女性は24歳、あなたと同じ年齢でした。いや、俺まだ24歳やってないぞ。それを知った大家は今日か明日でなんじゃねえ、私に連絡してきました。私はその双子にトールとエレナと名付け、児童養護施設に預けました。出産して亡くなった女性の名前は陽子です。その陽子の子が今帰ってきた。帰ってきた陽子の子が？こんなに大きくなってエレナ、それがあなたの本当の名前です。もっと早く言うべきでした。あなたが働いている姿を見てすぐに気づきましたよ。陽子、あなたの母は産めとなり大家につくようになりました。たたりを止めるには産めの子供を産めが死んだ年と同じ年に焼き殺す必要があります。え？大家の狙いはそれです。私はたたりを止めるためにあなたの兄であるトールを呼びました。トールはこのことに納得してくれています。だから
あなたは犠牲になることはないのです。なのに逃げなさい、大家に捕まる前に。やめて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 、始まんないで。なになになに、は、置いてかないで、マジで全部カナダの、もう今怖い。でもここでいたら俺もう後ろに下がるしかなくて、監禁確定。話起こったかもしれない。まあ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 、まあ、今のはまあ大丈夫です。なんか俺と共に出てきたやついるぞ。なんだ？ホントに逃げるや！やばい！それは怖い！待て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 ！うわあ！あああ！怖っ！後ろ向かない、俺はもう後ろ向かないよ、後ろ向かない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 、大丈夫大丈夫、まあ、オッケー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 、後ろ向かなければ問題ないわ。怖がって後ろ向くとミスる設定になってんだこれ。鍵なんかしてくれ、助けてくれ、マスターキーで入られる。アパートの102号室は神主の家なんだが、今は神主が俺に貸してくれてるんだ。だから
何かあったら102号室に来てくれ。うわー、なるほどなー。そこで逃げるときにお兄ちゃんの部屋に駆け込めるんだ。必ず助けになる。ありがとう。あ、お兄ちゃん、お兄ちゃん、お兄ちゃんいるよね。ダメ、負けてる。これお兄ちゃんか。あ、なんだこれ。あ、ここじゃない。ここでお兄ちゃんが後ろからドカンじゃない。来るぞお兄ちゃん。角材で。さっきは出れなくてごめんな。頼ってくれて嬉しいよ。俺に双子の妹がいるって知った時は驚いたけど、案外兄弟がいるっていいもんだな。まだ実感はないけど、半月前くらいに神主から連絡があったんだ、はい、陽子のこと、過去のこと、はい、そして妹のこと。めちゃめちゃ燃えてるけど。全部教えてもらったよ。呪いの解き方を知って、これが俺のやるべきこと、俺の使命だと。だから俺はここにいる。神主に呼ばれたからじゃない。気になるなぁ、トール。俺、後ろが。俺の意志でこの村に来たんだ。まさか妹に会えるとは思ってもなかったけどな。巻き込んじまってごめん。最後に会えてよかったよ。あ、そうだ、トール、一回、これ、渡しとくよ。じゃあ、そろそろ行かないと。トールもう、こんな大もやししても何も感じないの。お前なかなかの手だれだな。うわぁ、なるほど。あなたが言うには幽霊、お化けがあの銭湯に取り付いていて、その呪いを終わらせるためには生贄が必要だったとは。トールさんはその生贄になった、そういうことですね。お前飲み込み早すぎ。その誰がそんなことを言っていたんですか。え、誰って。今エンディング2、トールエンドを今解放しました。はい、まあこっからってわけですね。あ、へその緒の王を手に入れたわ。エレナの、エレナのへその緒なんだよね、タイルじゃなくて。行ってみるか。こっちがタイルか。タイル3ゲットして、これ何。やばい、みんなやばい。これはこいつはやばいぞ。これスタンミジャパンやばいかもしれん。頭良すぎだろ。 IQ8600 やん。トールの親、トールのへそのをゲット。これでへそのが2つある。そして産めは日本の妖怪である。男子した産婦のザ妊娠した妊婦の霊が妖怪化したものとされる。産めの正体である死んだ母親に子供を生かしたという強い怨念がある。子供を危険にさらした存在を強く憎み、死んだ場所に呪縛霊として現れその土地に着く。稀だが人に取り付くこともある。産めの子供を産めが死んだ年と同じ年に殺すことで霊を払うことができる。そうだね、それを親はしたのね。呪縛を解かれ産めを世に放つことになる。ただし過去に産めの子供のつながりを示すことで産めに変化をもたらすことがある。
これで何か変化が起こったはず。ちょっと待ってね。これは、うわ、なんだと。世界観が、世界観が、もうそこまでにしましょう。この山。おい、嘘だろ。あー、そこもやんのかーい。声がちゃんとしてた。すみませんでした。何を謝るんですか。助かりましたよ。もっと早く警察に行くべきでした。私はただたたりを受けることで大家に反省してほしかった。それに陽子が大家に着いたと分かったとき、陽子は復讐したいんだと思ったんです。陽子の一番の望みが復讐だと。だからそのままにしておくこと、そう思って私は見守るだけで何、私は全ての出来事を見守るだけの存在。いや、めちゃめちゃボコボコにしたけどね。八百万の神々も皆さんの考え、行いに介入すべきではないと言っていると。八百万の神々のお考えを自分で決めてしまっていた。でも違ったんですね。八百万の神々のご意志はそこになかった。陽子は復讐が一番したかったわけじゃなかった。陽子は母親としてあなた方、子供のことをただ強く思う、死んでなお子供を守ろうとしていた立派なお母さんだったんですね。陽子は子供に会いたかったんですね。エレナ、ありがとうございました。あなたは陽子、お母さんと私を救ってくれたのです。本当にありがとうございました。お母さんの分までこれからも生きてください。なんでエレナって、ね、なんか慣れ慣らしいの。全部終わったんだな。俺は神主から全て聞いてたんだ。それで自分の意思でここに来た。陽子さん、いや、お母さんの呪いを解くために、そして産めを世に放つことが俺の使命だと思っちまって、呪いを終わらせられればこんな世の中どうなってもいいって、そう思ってた。でも俺のやり方は間違ってた。お前はすごいよ。お前は何も知らないのに解決しちまった。まだ実感はないけど、俺の妹として誇りに思う。なあ、これからどうするつもりだ。俺は今ここから少し離れた田舎に住んでいるんだ。何もないところだけど、周りにはいい人たちばっかりで、なんやかんやで楽しく過ごせている。よかったら俺と一緒に来るか。第2週目で兄ちゃんは犠牲になってくれたし、実際俺のことはね思ってくれてんだよね。いや、でもお兄ちゃんは2週目でいいところ見せられてんだよな。どっちが怖いかって言って、でも神主も助けてくれたしな。お兄ちゃんと行ってみるか。それはいいですね。よし、じゃあ一緒に行こう。牛乳のばあちゃん。これが俺か。夕暮れ染まるオレンジの空に響き渡る幼き声、今も同じ空を眺めては、あの日の僕の心たどる。地獄戦闘でした。チラズアートマジクオリティ高くなってきて面白いな、ね。